今日は音楽にまつわる巷でよく聞く話、あの話、この話って本当なの？ということについて話をしていこうかと思います。はい、どうもです。ジャズベーシストの森田哲夫です。どうもよろしくお願いいたします。今日もよろしくお願いいたします。早速始まりましたけど、今日ね、アップしている曜日が木曜日ということで、このチャンネルでは大好評、大恒例になってます、木曜のおしゃべりタイムということで、今日もね、その企画の一環で話を進めていこうかなというふうに思っております。でですね、木曜のおしゃべりタイム、どんな話をしているのかということなんですけど、まあ僕ね、ベーシストとも言いましたように、ベース弾くので、まあ機材の話だったりとか、おすすめ機材の話だったりとかっていう話もしてたりとかですね、あとはおすすめの CD の話をしてたりとか、まあライブ情報を話したりとか、まあそんな話もしてたりするんですけども、主たるものとしては音楽にまつわる話をしています。まあ技術的な、具体的な技術的な話というわけではなく、まあ音楽によく聞くような話だったりとか、こんな風に考えていくといいんじゃないですかみたいな話をしているようなコーナーでございます。そしてですね、まあどんな話を具体的にしていこうかということなんですけども、まあその冒頭にも話しましたようにね、まあ音楽ね、いろいろ活動してると、いろんなとこからいろんな話って聞くと思うんですよ。まあ例えば、まあ学生さんだったりすると学校の先輩だったり、まあ部活の顧問の先生だったり、まあ音楽教室行かれてる方だったりすると、まあ先生からアドバイスもらったりとかですね。まあそれ以外にもジャズやられてる方だったりすると、セッション行ってなんか人に言われたりとかですね。まあそれ以外にも、例えば普通のポピュラーミュージックやってる方とかでも、ライブハウスとか演奏しに行ったりすると、まあ誰かからアドバイスもらったりとか、まあいろんな機会があると思うんですけど、まあその、もちろんね、ありがたいアドバイスもあると思いますけども、まあなんかちょっとそれずれ、論点ずれてるなとか、ちょっと違うよな、みたいな話っていうのは、まあ僕もね、長いこと音楽してめちゃくちゃ考えて生きてますので、で、いろんな人に教えてますので、で、そうだった時に、まあちょっと違うよなとか、それ気にしすぎるとちょっと大変だよなっていうことが結構あるんです。巷に一般的によく聞く話が、ちょっとちゃうよなっていうのがあるので、まあ今日はね、その辺について話をしていこうかと思ってるんですけども、なんかこの手の話ってのは、もしかするとそういう風な説明を YouTube とかでもされてる方もいらっしゃるかもわかんないんですけども、もしくはね、先生に言われたっていうのはあるかもわかんないんですけども、まあ、いろんなシチュエーションがあったりとかすると思うので、決してその人たちに、まあその波風を立てようとか、喧嘩打っていこうとか、そういう風な企画ではないので、まあ一応ね、なんか僕もね、長いこと音楽経験してると、もしくは教えてる方とかも話を聞くと、まあ友達から話を聞いたりすると、やっぱりそのようなね、ちょっと論点がずれたアドバイスを受けたことによって、まあ悩まなくていいところで悩んでしまって、本来気にしなくて練習してってればどんどん上手くなっていくものが、そういうとこでちょっとね、足かせになったりとか、つまずいちゃう人っていうのは結構いらっしゃると思うんですよ。そういうので悩んでる方多いんじゃないかなと思いますので。なので、今回はね、そういった人たちに、まあ気にしなくていいよ。もっとね、芯のとこだけしっかり掴んで練習していけばいいよ、みたいな前向きな感じとして捉えていってもらえるといいかなと思います。で、具体的な内容の時にね、まあ一応こういうふうな考えの人もいるけど、もしかしたらこういうふうな考えで言ってるのかもわかんないですね、みたいな感じで、まあ角が立たないように補足していきますので、一部の視聴者さんの中にはね、僕が結構ね、角が立つような話するの好きな人いらっしゃいますけど、一応角をあまり立てずに話をしていこうかなと思います。ただ、内容としては、結構ね、こういうふうな切り口で話してる人いないような感じで話せれると思いますので、なので楽しみに見ていってください。多分ね、いろいろ楽になるとこあると思うんで、よろしくお願いいたします。そして今日はね、具体的な、技術的な話はあんましないんですけども、普段ですとこのチャンネルはまあベースの話だったりとか、まあもしくはジャズ屋でもありますので、ジャズアドリブとか、すべての楽器、他の楽器の方にも共通するような底力を上げるような話、もしくは音楽理論の話、実践に使える音楽理論の話だったりもしてます。具体的に説明してますし、巷であんまり聞かないような感じで効率的に学べれるような方法もたくさん話してるので、上にねリストちょんちょんと上げときますので、もしよかったら興味がある人は見ていってください。それ以外もチャンネルの深いとこ入ると再生リストというのがありますので、そこにトピック分けてますので、よかったらそちらから見ていっていただけると嬉しいなと思います。そして、もし今日初めて見られている方、チャンネル登録まだお済みでない方いらっしゃいましたら、何卒まずはチャンネル登録からよろしくお願いいたします。そして今日も少しでも面白かったとか、ためになったとか思っていただけた方、合わせてグッドボタンも何卒よろしくお願いいたします。では早速行ってみたいなと思います。どうぞ。ベース。はい、どうもです。ではね、ここからはまあ楽器をね、前に置いて話をしていこうかなと思います。特にね、たくさん楽器をね、今日は使うわけではないんですけど、まあちょっと使おうかなと思ったりするところがあるので、よろしくお願いします。最近ね、お気に入りのジャズベース、1960年のジャズベースですね。非常にいい音で気に入ってます。
ではね、早速行きたいなと思うんですけど、まあね、ちょっといつも通り順番にというよりも、ここにね、全部のね、今日話そうと思っているトピックをね、ブワッとちょっと書いてみようかと思うので、まあちょっと出してみようかと思います。その流れのね、少し触りをしてから一個ずつ深掘りを、まあ、ちょんちょんちょんと話していこうかと思います。出してみます。ほい。出てきました。まず1個目がね、ベースギターってタブ風なの?みたいな感じのトピックですね。タブ風についてということです。そしてそっから先がちょっとリズムのことをね、ポンポンって話そうと思うんですけども、縦乗り、リズム、縦乗り、横乗りについて。そしてから、次はリズムは円で感じるといい。そして、次、強拍、弱拍、括弧2-4が大事。で、それから次ね、クリックの使いすぎって良くないのっていう話ですね。そして、次が人の演奏をしっかり聞こう。という感じのね、結構盛りだくさんのトピックでやっていこうと思います。ちなみになんですが、これ上がってるものっていうのは、申し訳ないんですけど、全部僕は、肯定的ではない話をしていきます。そんなことないんじゃないかなという切り口で今日はやっていこうかと思いますので、ぜひね、聞いていってください。これがね、肯定的に話してる人結構多いので、しかもよく聞きますので、一応補佐的な話もね、実際はどうなのかっていう話もちょこっと思うことは話していこうかと思います。ではね、早速1個目ということで取り上げたいなと思います。1個目ですね。ギターベースってタブ譜で弾くものなの?というふうな話についてやっていこうと思います。で、これに関しては、まあ、このチャンネルね、もうメイントピックと言ってもおかしくないぐらいの内容です。僕自身はタブ譜というものは一切使わずに演奏してます。なんだったらプロミュージシャンでタブ譜で使って演奏してる人ってまずいないです。でも、ベースとかギターの初心者さん、ね、管楽器の方とかあまり知らない人もいるかもわかんないですけども、せっかくなんでタブ譜ってどんなものなのかって言ってね、ちょっと楽譜作ってるので出してみます。ほい。出てきました。一番上がコードというもので、まあ、ベースなのでね、ベースライン変音記号で書いてあります。そして下にタブ譜というものがありますけども、この数字で書いてあるものがフレットがどうとかっていうやつがタブ譜ですね。まあ、ベースギターやらってない方とかでも、もしかするとね、見たことあるとか知ってるっていう人もいるんじゃないかなと思いますけども、まあ、この世間の一般的にベースとかギターを始めようと思った時に、一番最初に言われたりとか、まあ、この視聴者さんでもね、コメントいただいた方いらっしゃいますけども、まあ、もともとピアノとかやってて、平音記号、トーン記号読めてたのに、友達がベースを始めようと思った時に、友達が、まあ、ベースってタブ譜でやるもんなんだよ、というふうに、まあ、よからぬね、入れ知恵をしたことによって、タブ譜にはまってしまって、まあ、音楽の本質的なものが見えなくなってしまった。回り道をしてしまった、というふうなコメントをいただいた方もいらっしゃいます。マッスルさん、いつもありがとうございます。で、そんな感じの人もいるぐらいなんです。で、実際、その、まあ、コメントをいただいた方は、まあ、それをね、今すごく感じて、まあ、改善しようと、練習してるところだと思うんですけども、まあ、実際それに気がついてない人もたくさんいると思うんですよ。本当ならもっとしっかり音楽的に向き合えたものがタブ譜によって邪魔されてしまったっていう場合ってあると思うんです。しかもそれが、まあ、無意識化というか、まあ、意識できない状態になってしまってる場合っていうのもよくあると思うんですよね。まあ、非常に残念だなと思います。で、実際一番大事なのは何かというと、まあ、変音記号も大事なんですけども、一番上のコードというのが大事で、やっぱりそのコード譜からいろいろ弾けれるということが大事になってきます。なので、ポピュラー音楽、ジャズばっかりではなく、ポップスも R&B もロックも、すべてが、まあ、そのコードからできているということなので、まあ、音楽理論的なものも、やっぱり分かってた方がいい。でも、音楽理論って別個だけで勉強すると、やっぱりね、何のために使うのか分かんないので、実践的に使えれる状態で理解しながらやっていくと、一番効果がいいですよ、という話を、まあ、たくさんしてます。まあ、上に動画とかね、なんかうまいことちょんちょんと上げときますので、よかったら見てみてください。タブ譜良くないよとか、あ、そうですね。今年の年末年始企画で、初心者さん向けでベースのやつ上げてるので、ベーシストの方はそちらを見ていただくと嬉しいなと思います。ギターの人とかもね、そういうのを見ていただくと結構ためになるところあると思うので、ギターの方、ベースの人、よかったら見てみてください。で、他にもね、この手の話たくさんやってますので、まあ、詳しい話はね、そこら辺から見ていって、練習していってもらえるといいかなと思います。半年一年やったら、むちゃくちゃ上手くなりますので、まあ、試してみてください。よろしくお願いします。ではね、こっからはちょっとリズムの話ということで、バキバキバキっとやっていこうかと思うんですけど、1個目。リズムの縦乗り、横乗り。というふうなトピックをやっていこうかと思います。リズムの縦乗り、横乗りって何かということなんですけども、その縦乗り、横乗りっていうのは、まあ、ある程度経験、楽器経験している人だと、一度や二度、誰か人から言われたこと、もしくは自分が言ってしまったことっていうのがあるんじゃないかなというふうに思います。僕もリズムの縦乗り、横乗りというのは、何人もの人からそういうふうな話、アドバイスを受けたこと、話している人を見ているということもあります。で、このリズムの縦乗り、横乗りというのは、まあ、僕は正直、あんまり肯定的ではないんです。
で、どういうことなのかというと、その僕もいろんな人からそういう話を聞いたんですけども、まあその言ってる人らの、まあ縦なのか横なのかっていう分ける部類がですね、言う人ごとに違うんですよ。例えば A さんが言うと、ロックは縦乗りだよ、R&B とかフュージョンは横乗りだよっていう人もいるし、まあ R&B とかフュージョンもイーブンなので縦だけど、ジャズは横だよとかっていう人もいるんですよ。けど、正直僕が思うのは、演奏してて縦か横かって考えたことないんですよ。で、縦乗りなのか横乗りなのかって意識したからが変わるかって言ったら変わらないんですよね。で、大体申し訳ないんですけど、縦乗り横乗りって話してる人がよく分かってないんじゃないかなって思うことが多いですし、リズムって縦か横かなんて曖昧な、もっと言うのは二区分で分けられるようなものではないと思うんですよね。なので、縦乗りなのか横乗りなのかアドバイスされることもあるかもわかんないですけど、あまり気にしなくていいかなというふうに思います。で、具体的にリズムのね、アドバイスは最後にちょこっとだけしたいなと思うんですけど、ちなみにこの縦乗り、横乗りっていうのが、まあ、あえて言うなら、その人の区分、言ってる人の区分というのが、どうなってんのかなってちょっと分析してみたんですけど、これ面白い考察なんですけど、とある人はね、今言ったようにロックとフュージョンを分けたりとか、とある人はまあ、ポップスとか R&B、フュージョンは、縦、横はジャズ、みたいな感じで話をしてた人もいると言いましたけど、なんとなく思うのが、その自分がよく分かって理解して弾けてるリズムのものは縦、明確に分けられてる。よく分かんないノリがなんとなく横、みたいな感じの雰囲気があるのかなと思います。というのは、なんかそのロックがとかフュージョンがあって分けてた人は、ロックのことはよく分かってた。うまいこと演奏できるけど、フュージョンとか16は、まあまだちょっと勉強中だった、みたいな人のニュアンスがあったような記憶がありますし、まあその今のイーブンとジャズっていうのも同じくやっぱりジャズがあんまり得意じゃない人、よく見えてない人が横なのかなっていうふうに言うのかなとか思ったりします。なので、まあ総括して言うと縦か横かなんていう問題は関係ないというふうに思います。なので、まあそういう話を聞いたらね、ひとまず、喧嘩をね、森田が縦か横かじゃないって言ってたとか言わなくていいので、ああそうなんだねって聞いて、まあ自分は自分で信念を持って練習しててもらえばいいかなと思います。で、次ですね。リズムは円で捉えるものである。といったものですね。これも時々聞きます。あんま大きな声で言えないですけど、YouTube でリズム上げてる人いるのかな、円っていう人いるのかなと思って調べたら、まあ数人いらっしゃったんですけど、結構しかも知り合いの人とかもいたんで、ちょっとあんまり角が立たんように話をしたいなと思うんですけど、リズムを円で捉えるというのも、まあたまに聞くんですけど、まあこれも非常に難しいところで、この円といったもののニュアンスを何を表しているのかっていうのが人それぞれ違うと思うんですよね。例えば円という風なもので言うならば、一人の方が説明してたのは、まあ例えばリズムって直進的なもので一個経ったら終わってっていうわけではない。確かにずーっと続いているものではあるので、そういった説明の上でもしかしたら円という風なニュアンスの話をしている可能性もあります。で、それ以外にももちろんね、リズムを円で感じるという風な人もいましたけども、正直僕はリズムを円で感じるって思ったことないですし、円というものを意識して演奏したことは一度もないです。人から聞いたことがあるだけで、リズムを演奏した時に円というイメージが頭の片隅に湧いたことすらないです。で、もっと言うならそんな曖昧なもんでもないですし、もっとそんなね、抽象的なことではないです。もっとリズムをきちんとするためには具体的な練習法が必要だと思うんですね。ただ、やっぱりそのリズムのこういう風なニュアンスのものがあるよねっていうものを僕は感じたことがないんですけども、もしかしたらその人はそのように思うかもわかんないですよね。なので、同じことを言いたいんやけど、たまたま言葉の表現として違うものが出てる可能性もあるので、ただあまりね、角を立たないようにしたいなと思うんです。まあ知り合いの方もいたのでね。ただ、まあ、お三方の動画は結構しっかり見たんですけども、共感は僕はできなかったです。そこの話については。他の動画だとね、共感できることもたくさんあるんですけども。なので、まあ、これもね、同じく何が言いたいかって言われたら、多分ね、円って聞いて、じゃあ円を意識して演奏してくださいって言われて、できますかって言われたら、できないと思うんですよ。僕はできないです。したくもないって言ったらあれなんですけど。なので、必要ないと思います。で、これもね、この後リズムの話の後に、一番総括として何をやっていくかっていうのは、まあちょっとまとめて話そうかなと思いますけど、まあリズムは円じゃないってことですね。で、もう一つね、思うこと。例えばこうギターとかでカッティングするときに、まあこう縦で動かすんじゃなくて、こうなんか円を描いてるよみたいな、僕はあんまカッティングとかやんないのでわかんないですけど、なんかそういう動き的なものだったりすると、可能性としてはあるのかもわかんないです。僕はやったことないことは何とも言えないので、
まあそのような感じで見ていってもらったらいいと思います。とりあえず言えることは、そんな抽象的にリズムは唱えるものではないと僕は思ってます。次いきます。強拍、弱拍、括弧24が大事っていうことですね。これ何かというと、強拍、弱拍っていうのも、まあ実際音楽的な言葉としてはあります。まあ四分音符が4つ並んでるとしたらですね、1拍目3拍目が強拍、2拍目4拍目が弱拍というふうにも言われたりするんですけども、まあこれ何かと言ったら、まあ実際強拍弱拍っていうのはありますし、まあそのいろんなもので意識をしていくとか、なんか音をどこに置いていくといいかっていう話は実際なくはないんですよ。シチュエーションによっては。だけど、まあこれもそうですし、今までの縦乗りリズムの何やらとか円とかっていうのも含めてそうなんですけども、多分最初に言った人っていうのはすごく考えていろいろ思ったことを言ってると思うんです。まあ結構まとえてたことを言ってたかもわかんないです。しかし人から人へとこう綴ってね、こう受け継がれて言葉としてやった時に違うニュアンスに変わってきて、それが引き継がれてることも多いんじゃないかなと思うんですよ。で、そう考えた時に弱拍強拍っていうのはもちろんあるんですけど、まあ一つよくあるのが、例えば今日もね、メトロノームでね、こうやってちょっと話をしていこうかと思いますけど、まあ24が大事というのは何が言いたいかというと、例えば24が大事っていうのが、まあそもそも懐疑的なって僕は思ってるってことなんですけども、例えばこう60で鳴らしてジャズでね、4ビートをやるときって24で鳴らしたりするんですよ。1、2、3、4、1、2、3、4って鳴らすんですよね。そうすると、3、4。まあこのように、4ビートとか練習することあるんですよ。まずこの時にですね、24が大事とかアクセントを置くといいっていう人がたまにいるんですよ。アクセントを置いて弾いてみましょう。1,2,3,4。これどうですか？おかしいでしょ？もう絶対おかしいと思うんですよ。こういう説明される方が時々いるというふうな噂は聞いてるんですけども、それは絶対ないと思います。ただしですね、ただ可能性があると、ことがあるとするならば、例えばこの24を意識したことによってそこを音を長くできるというのも実際なくはないのかなと思ったりするので、もしかすると、その例えば対面のレッスンの時に、その人のリズムの改善したいがために、もうちょっとここを強く弾いてみたらとか、ここら辺こうしてみたらっていうアドバイスをしたものが、たまたま違う話に流れてって、24を強く弾くといいとか、そうするとスイングするみたいな感じの話になってしまったところがあるんじゃないかなとか、勝手に考察したりはするんですけども、でも実際のところはあのように弾いていくわけじゃないです。じゃあどうしていくのかったら、まあ基本的にはどっかにアクセントを置くわけではなく、まあしっかり弾いていけれることが大事なのかなと思います。まあ一番はね、僕の、もうもちろんね、僕とかね、そういう風に説明しているチャンネルもありますけど、そればっか見るのではなく、やっぱり素晴らしいミュージシャンの演奏をいっぱい聞いていくと、まあそういうのがね、よく分かってくるんじゃないかなという風に思います。で、ちなみになんですけども、この24をクリックで今鳴らしましたけど、この24が大事かどうかっていう話も、まあ、僕相談されたことあります。なんか、ボーカルの方でね、普段 R&B とか歌ってる素晴らしい方なんですけど、まあジャズを歌ってみたいっていうことで相談を受けたことあるんですよ。で、まあ僕はその人に言ったのは、まあ、細かい違いはあるけど、でもやっぱジャズの歌やから、その R&B の歌やからみたいなっていうのは、大きくは変わんないと思うよと。だから、まあ、歌詞覚えて、メロディー覚えて、で、しっかりいろいろ聞き込んで、歌ってみたらいいんじゃないですか？あんまりそんな固く考えなくていいですよ。ジャズが孤高なもんっていうわけでは、ジャズだけが孤高だというわけではないと思いますのでって話はしたんですけど、その時にね、やっぱその人もセッションとか行った時に、そのおっちゃんにですね、ジャズは24が大事だから、クリックだから24で鳴らしてるからって言われたらしいんですけど、やっぱその人は音楽長くやってきた感覚から、じゃあ13って大事じゃないんですかって聞いたらしいんですよね。なら、いやもうジャズは24だからって怒られたっていうような話をしてて、実際どうなんですかと聞かれたので、そんなことは絶対ない。なんだったらっていうと、ちょっと何とも言えないですけど、13の方が大事かもわかんないです。もっと言うと意思、頭が大事っていうのはあります。で、まあ、その上で、やっぱりそのメトロノーム24鳴らすのっていうのは、表の拍をしっかり感じられるかどうかっていうのに寄与してるのかなというふうに思ってるんですよね。なので、まあ、24だけが大事なわけじゃない。もちろん大事な部分もありますけど、24だけ特別扱いっていうのはそういうわけではないんじゃないかというふうに思います。という感じでね、弱拍、強拍というふうな話をしましたけど、あんまりね、ベースラインのみならず、まあ、あんまり頭でっかちで考える必要はないのかなというふうに思います。
ではね、ここで一回区切った後に、この後、実際この今使ってきたメトロノームですね。メトロノームの話をしつつ、そして最後に、アンサンブルについて、まあ、流れね、同じような話と言って流れてくれるような話ということで、やっていこうかなと思います。ベース、ベース、ベース。はい、どうもです。ではね、次の話ということで、やっていこうかなと思います。メトロノーム、クリックの使いすぎは良くない。ということでね、話をしていこうかと思います。で、これね、何かと言いますと、まあ、僕もね、メトロノームすごく大好きで、メトロノーム、必ず絶対使って練習してくださいよ、というふうな話で、ずっとやってきてますけども、まあ、僕ね、まあ、地元、三重県の四日市なんですけども、まあ、その地元でですね、ビッグバンドを運営されてる方が、まあ、お知り合いにいまして、で、まあ、その人にね、まあ、いつもありがとうございます。まあ、ライブ見に来ていただいたりとかね、まあ、お世話になってるんですけども、その人のね、まあ、ビッグバンドがね、リハーサルというかね、まあ、練習するときに、まあ、アドバイスしに行ったりとかですね、それから、まあ、僕自身も一緒に演奏したりとかですね、まあ、そのツアーとかでそちらの方に行ったときとかに、まあ、そういうことっていうのが、参加させてもらったことっていうのが、まあ、何回かあるんですよ。で、その時にね、ベースの方がいらっしゃって、まあ、いろいろ思うとこアドバイスしたんですけど、まあ、そのうちの一つとして、やっぱりリズムがね、甘いので、メトロノームで練習した方がいいですし、メトロノームの練習の仕方というのを、まあ、お伝えしたんですけども、その時にね、逆に質問されたことがあるんですよ。で、それが何かというと、まあ、名古屋の方か、プロの方だと思うんですけども、のベースの方に、そのメトロノームの使いすぎは良くないよと。練習は良くないよと。いうふうに聞いたんですけど、まあ、僕メトロノーム推しなので、どうなんですかというふうに聞かれたんですよ。アドバイスをいただいた人の意見がどういうことだったかというと、まあ、結局メトロノームに合わせていくような感じだと思うんですよね。皆さん最初に練習するとなかなか合わないと思うんですよ。で、こいつのご機嫌を伺ってですね、丁寧に演奏しないと合わないと思うんですよ。で、そうするとメトロノームに合わすような訓練になってしまうから、実際人とやった時にメトロノームと合わすような練習ばっかりしてたら良くないよというふうな話をされたというふうに言ってたんですよ。実際どうなんですかと聞かれましたが、これは全くの嘘です。これはもうはっきり言い切っていいと思います。絶対そんなことないと思います。どういうシチュエーションかわかんないですけど、絶対に良くない言葉だと僕は思ってます。その名古屋の方、申し訳ございません。誰かわかんないんですけどね。メトロノームに対してご機嫌を伺うというのは、練習する初期段階ではもうどうしても仕方のないことだと思います。しかし、このメトロノームの練習をしていくということは、まあ、ご機嫌を伺うような感じということは自分のリズムが甘いわけですよ。で、その状態でご機嫌を伺ってなんとか合わしに行かなきゃいけない。この状態でもしメトロノームがなくなった。まあ、人と一緒にやんなきゃいけないですよね。その時どうなるかって言ったら、もちろん人と一緒にやるときメトロノームがある時っていうのは少ないと思うので、どうなのかって言ったら、自分のリズムがまだ不安定なわけですよ。なので、不安定な状態でやっても、もちろんいい感じではできないですよね。じゃあどういうことなのかって言ったら、僕はその人にも言いましたけど、やりすぎなんじゃなくて、全然足らないってことです。あなたも、その指導をしてくれた先生も全然足りてないんです。で、メトロノームの練習しすぎが良くないなんて言っちゃう人は、もうその人自体が足りてないとしか言いようがないです。申し訳ないんですけど。どういう状態までやるべきなのかって言ったら、まあもちろんね、簡単なフレーズを弾いてるときと実際難しい曲でやってるときと違うとは思うんですけど、まあ極論言うならどっちの状態でも自分が自分勝手に演奏してもメトロノームがついてきてくれるような状態までやんなきゃいけないんですよ。そこまでやんないと足らないってことです。なんでかと言ったら、もう僕が自分が好きなように演奏してメトロノームがついてきてくれるってことは自分のリズムがいいリズムになってるってことなんですよね。でも、それだけでもまた実際本当は足らないんですよね。そっからもっと先があるんです。メトロノームをどう聞かせるか、つまり自分のリズムがどう育ててくれるのかとか、単純に合ってるかどうかだけではなく、どう合ってるのかっていうのも大事なんですよね。でも最低限としては自分が好き勝手弾いてもメトロノームがついてきてくれる状態までには育てておきたいっていうのがあるんですよ。で、それぐらい育てた上でもやっぱ人とアンサンブルをするときっていうのはやっぱりね、難しいところっていうのはあるわけです。よれたりとかいろんな人と影響し合うので、いい意味で影響する場合も悪い意味で影響する場合もあるので、なので少なくても自分のリズムは強固にしときたいなっていうふうな考えがあります。なので一番はね、メトロノームの練習のしすぎはないということです。でね、ここでちょっと今までリズムの話バーッとしてきましたけど、リズム円でもない、何でしたっけ、縦乗り横乗りでもない、ちょっとメモってるんですけども、縦乗り横乗りでもないというふうな話をしましたけど、じゃあ何を意識したらいいのか、リズム何をしたら意識したらいいのか、リズムの動画とかも上に上げとくのでよかったら見てみてください。これはですね、まず第一は絶対メトロノームを使って練習してくださいっていうのはもちろんあります。その上で言えることは、
まず絶対遅れないってことですね。で、走る人もいると思うんですけど、なんで走らなかったら音符が短くなってるんです。なので、音符をしっかりできるだけ長く伸ばす。皆さんが思ってる四分音符、八分音符は圧倒的に短いと思いますので、なのでしっかり伸ばす。で、しっかり伸ばすと遅れ気味になりがちなんですけど、そこ遅れない。こういったものを考えていくといいと思います。走らないとか、もたらないとか考えなくていいです。まずは音符をしっかり伸ばす。その上で遅れない。これが、もたらない、走らないようになるための練習だと思ってもらったらいいと思うので、まあそのような感じで意識してもらうと、円でもないし、縦でもなければ横でもないっていう感じなんですよね。まあそもそもそんな図形で音楽やってんちゃうやろというのがあります。まあ角立つかもわかんないですけど、まあ他の人のところね、YouTube のチャンネル行って文句言わないでくださいよ。森田が言ってたとかね、絶対書かないでくださいね。フリーじゃないですからね。僕はね、平穏に生きていきたいタイプの人間なのでね、よろしくお願いします。そして最後の最後、一番重要な話をちょこっとだけして終わろうと思います。それは、人の演奏をしっかり聞くこと、ということになります。これも時々聞きます。で、これは非常に危険で、もちろん人の演奏を聞くことということは大事なんですよ。ただ、半分ぐらいは、もしくは半分以上は、ちょっとちゃうなと思うことが多いです。人の演奏を聞きましょうってよく言われること多いと思うんです。しかし、人の演奏を聞いて演奏してたら、物理的なことを言えば、その人が音を出す、アンプからなりなんなり音が伝わってくる、空気の振動で伝わってくる、耳がキャッチする、そしてそれを頭が理解する、そして指先に弾く演奏に反映される。まあ、コンマ何秒かわかんないですけども、絶対遅れてるわけですよ。もっと言うなら、人の演奏を聞いて演奏するなんていうのは、人を頼りにしすぎてるんですよ。なので、極論は、例えば何か決めのフレーズがある、同じリズムがあるとしたら、一つのものを共有できて、みんなが共有できるといいんですよね。なので、決めとかもフレーズが決まってるなら、みんながそのフレーズをきちんとその音符通り弾ける、正しく弾けてれば、別に聞かなくったって合うんですよ。実際僕、しばらく前に参加させてもらった、オンライン上でレコーディングをしてっていうのがありましたけど、人の演奏聞いてないです。僕はメトロノームに対して演奏しただけです。他の人らもそうです。でもそれをガチャコンと合わせたら、ぴったり合うんですよ。まあそれはプロの技術だからっていうのはあると思いますけど、でもアマチュアの人とかにも言えることは、人の演奏は聞きすぎないっていうことが大事なんですよ。その上で、例えば人がちょっとミスったから合わせてあげようかとか、あと、例えばなんかちょっとここのノリが、ニュアンスが合ってないな、じゃあここすり合わすか、みたいなのは大事なとこあります。そういった聞き方は非常に大事なんですけども、なんかのフレーズを合わせようとか、リズムのテンポを合わせようというのは、聞きすぎちゃダメなんです。聞きすぎちゃダメ。聞きすぎてるからうまいこと言ってない時に、先生たちがもっと他の人の演奏を聞いた方がいいよという良くないアドバイスをしているシチュエーションというのは非常に多いです。だからといって先生に喧嘩を売らないでくださいよ。でも何が言いたいかというと、それぐらい自立した演奏がしてほしいということなんですよ。そのためには何かあったら、今さっき言ったようにメトロノームの練習しすぎはないという話をしましたよね。なのでしっかり練習していただく。自分のリズムをしっかり持っていただいて、それが正確なものになれば、そういう人たちが集まればよりいい演奏になっていくってことですね。もしくはちょっと踊ってる人がいても、きちんとサポートしてあげる力があるってことです。人と人のとのコミュニケーション、人間関係ってのと音楽ってのは結構共通してることが多いと思いますので、まあそのようなものをね、意識してもらえると、人に頼りっぱなし、お互い頼りっぱなしだとうまいこといかないですよね。なのでそんな感じで、捉えてもらえるといいかなと思います。そんな感じでね、今日はね、音楽の闇じゃないですけども、ちょっとね、角が立つような話をいくつかしました。でもね、決してその人たちに、最初にも言いましたけど、波風を立てたいわけではないので、ね、言われた時に、悩んだ時に、まあ、それの、ちょっとね、前向きに考えられる材料としてもらえると嬉しいかなと思います。で、そんな感じで話してきましたけど、普段ですと、もっと具体的な練習方法、巷ではあまり言われてないような、すっごい効果があるような話、たくさんしてますので、もしよかったらね、興味がある方はいろいろ動画上げてたと思うので、合わせて見ていっていただけると嬉しいなと思います。そして何よりですね、もしね、今日初めて見られている方とか、チャンネル登録まだお済みでない方いらっしゃいましたら、何卒まずはチャンネル登録からよろしくお願いいたします。そして今日も少しでも面白かったとか、ためになったとか思っていただけた方、合わせてグッドボタンも何卒よろしくお願いいたします。では今日はこれにて終わりしようかと思います。また皆様にお会いできる日を楽しみにしております。ありがとうございます。失礼しまーす。